先生、入ってもいいですか？はい、どうぞ。お願いします。こんにちは、先生。はい、こんにちは。私はアブドラ・シャヘルです。どうぞよろしくお願いします。よろしくお願いします。自己紹介お願いします。はい、はじめまして。私はアブドラ・シャヘルです。20歳です。バングラデシュ出身です。今、ダッカのモハマッドに住んでいます。私は高校を卒業しました。私はサンジャバリストレーニングセンターに入って、合格を合格しました。どうぞよろしくお願いします。よろしくお願いします。30秒教えてください。30秒は2002年の10月の24日です。24日ですね。はい、わかりました。あなたのふるさとはどこですか？シラズゴンズ、シラズゴンズのウラパラです。ウラパラですね。はい、わかりました。シラズゴンズはダッカから何時間かかりますか？3時間かかりました。はい、わかりました。あなたはなぜ大使館に来ましたか？面接があるんですから、大使館に。大使館に来ました。大使館の、前、何を見ましたか？いろいろな国旗を見ました。見ましたね。はい、わかりました。バングラデシュの国旗の色は何ですか？緑の真ん中に、赤い色があります。今何歳ですか？21歳です。あなたはどうして日本に留学したいですか？日本の技術はとても高いです。日本の勉強方はとてもいいです。日本の人は親切な人です。日本は平和と安全な綺麗な国です。日本の学校費は他の国より安いですから、日本で勉強したいです。勉強したいですね。日本に来たことがありますか？いや、あります。日本に旅行したことがありますか？いや、あります。あなたは週末何をしますか？洗濯をしたり、本を読んだり、映画を見たり、作業します。はい、わかりました。あなたの趣味は何ですか？サッカーをすることです。サッカーをすることですね。はい、わかりました。日本に行ったらどこに住みたいですか？学校の理由に住んでです。学校のお金払いましたか？はい、はい。どうやって払いましたか？銀行で払います。誰が払いましたか？父が払いました。あなたの消し弁者は誰ですか？父です。父です。お父さんの仕事は何ですか？商売をしています。どんな商売をしていますか？コンピューターのものを商売しています。どこで商売をしていますか？ダッカのサイエンスラボに商売しています。あなたのお父さんの年収はいくらぐらい？300万です。万高ですね。日本料理食べたことがありますか？いや、あります。いや、あります。あなたの好きな魚は何ですか？エビです。エビです。好きな飲み物は何ですか？ですです。あなたはどんな食べ物を食べるのが好きですか？ビラビラ好きです。日本に行ったら行ってみたいところはどこですか？日本のいろいろなところへ遊びに行きたいです。日本へ京都へ行くと思っています。京都へ、お寺と神社を見たいです。日本に友達や親戚がいますか？いや、いません。いません。あなたは日本に行ったら何を食べてみたいですか？寿司と天ぷらを見たい、食べてみたいです。あなたは日本で大学で何を勉強したいですか？IT の勉強したいです。IT 勉強したら何をしたいですか？日本の関係会社で働きたいですね。はい。IT の関係会社で働きたいです。はい。さあ、わかりました。何年間ぐらい働きたいですか？医者がもらえばできるだけ働きたいです。あなたは、結婚されてるんですか？いえ、独身です。独身ですね。はい、わかりました。バングラデシュのいいところは何ですか？アニメと本当です。バングラデシュのいいところ。食べ物と文化ですね。日本のいいところは何ですか？アニメと文化です。日本について教えてください。日本は安全な綺麗な国です。日本人の親切な人です。日本の人との名前は東京です。東京は綺麗な賑やかな街です。日本、富士山の土地の高い山です。桜花は綺麗な花です。はい、わかりました。バングラデシュについて教えてください。バングラデシュはアジアの国です。バングラデシュの首都の名前はダッカです。ダッカは賑やかな街です。バングラデシュのここは世界で有名です。バングラデシュの有名なところは、コックスバジャルです。今朝何時に起きましたか？7時に起きました。と、
昨日の晩何時に寝ましたか？無事に寝ました。今朝起きてから何をしましたか？お寝るして、サワー浴びて、大使館に来ました。大使館に来ましたね。大使館に来たのは初めてですか？はい。どうやって大使館に来ましたか？新人で大使館に来ましたね。はい、わかりました。何時間かかりました？1時半かかりますね。はい、わかりました。大使館の来たのは初めてですか？はい、初めてです。日本のビザ申請したことがありますか？いえ、ありません。ご出身はどこですか？出身地はどこですか？バングラデシュのシラズムです。シラズムです。いつ日本に行きたいですか？ビザがもらえばできるだけ、そこにでも行きたい。行きたいです。はい、いつ日本に行きたいですか？ビザがもらえばそこにでも行きたいです。行きたいですね。はい、わかりました。日本語の勉強についてね。はい。日本語の勉強はいつから始まりましたか？今年の3月からです。何ヶ月まで？半年。半年、日本語勉強しましたね。はい、日本語の勉強はどうですか？日本語を勉強するのはちょっと難しいですが、面白いです。面白いですね。あなたの職業は何ですか？イスラムです。イスラム勉ですね。はい、わかりました。今日は何月何日ですか？4月の4日、木曜日です。明日は何月何日ですか？4月の5日、金曜日です。昨日は何月何日でしたか？昨日は3日です。3日でしたね。先日ここ卒業しましたか？2020年7月卒業しました。はい、わかりました。はい、以上になります。ありがとうございます。はい、ありがとうございました。